この大地は光によって作られたはずだ。いつ闇は生み出されてしまったのか。研ぎ澄まされた闇の繊維は死の香りに包まれる。明日をも知れぬ命の灯火に己の死に顔を照らし出すの。闇には死が溢れている。悲壮感など存在しない。切り裂かれた体より吹き入れる血は新たな自由を楽しむかのように光の中を踊り狂う。人は闇を恐れ、闇より逃げ延びるためにたやすく理性を吐き捨てる。同じ空間に生きるから戦うのか、魔族と人間、お互いの存在を許さない。どちらかが死に絶えるまで戦うのだろう。死をむさぼるんだ、この世は。闇の住人の目。私の体に流れる半分の血は忌まわしき闇の血だ。闇の血はこの世を狂った心で埋め尽くそうとしている。しかし私は残り半分の血で必ず闇に打ち勝ってみせる。できっこない。そんなこと絶対にできっこない。